おかえりなさい。おはらんなー。イエーイチェーイ。フレピー。フレピー。さあ、中野くん。と、これはですね、今回は、ちょっと特別企画でございまして。はい、うん。ね。サンプラス中野くんのオーラを診断してもらおう。中野くん。はい、私本日ですね、うん、オーラが見えるという、オーラが見える、オーラって何のことか分かります、うんうん、あのオーラの泉という番組がありましてね、そうですね、あの真っ黄色の、はい、ずっとこうね出てらっしゃいました、はい、もう大体オーラ知ってますよ。中野くんってもうほらもうオーラじゃないですか、いわゆるなんていうんですかね、あの歌うパワースポット歌うパワースポットということもありまして、やってました、ね、はい、どんだけオーラがあるんだろうと、やはり、うん、じゃあその辺気になるということですね。まあ色もねあるらしいからね、色がいろいろあるらしいんですよ、うん、ちなみに見える人全然見えないです。俺もほぼ見えないほぼ見えないと思う。でも逆にちょっと感じることもある、うん、見えるの普通は見えるらしい、っていうことを今ちょっと勉強してる。マジっすか、うん、いやちょっとそんな中野君でも見えてない、もうぴったりいい人、はい、私の知ってるところでですね、いい人がいるので、オーラ先生、はい、紹介したいと思います。和島隆さん、よろしくお願いします。お願いします。よろしくお願いします和島隆さん、私は古くからの付き合いなんでございますけれども、うん、今その職業というのは何をやってる方なんですか。はい、スピリチュアルカウンセラーをしております。中野くんどうですか。スピリチュアルカウンセラーね、いいですね。いいですね俺の知り合いにもいますよ。あ、います。スピリチュアルカウンセラー。そうですか、うん、どういう感じの方なんですか。スピリチュアルカウンセラー、分かんない人は。どういう感じ、はい、なんかこう上とつながって、あのその人のことを、はい、こう自分が見えない部分を教えてください。なるほど。和島さんもきっとそういうことですよね。はい、おお。いやー、サンチャンネル。ですね、私が知っているところによると、はい、体の周りには、体の周りと言っていいのかどうか分かりませんけど、肉体があって、はい、その外側にですね、エーテル体とかアストラル体とかいうものがあるらしいんですよ。私は分かんないんですけれども、はい、これはね、神知学という学問があるんですね。そういうところではそういうふうに普通に語られているようです。普通に語られている。ちょっとその辺ね、伺いたいです。オーラってそもそも何なんですか。はい、オーラは、いや今おっしゃった通り、でも僕の場合は、まあ、霊体の発するものみたいな感じでは見てますんで、まあ、俗に言うなんか幽体離脱したら幽霊の状態とかあるじゃないですか、うんうん、なんでまあ大体こう肉体、霊体、魂みたいな、うん、このなんか三層構造で見るかなという感じですね。三位一体ってやつじゃないですか。肉体、霊体、魂、ね、魂と霊体、なんとなくもう知らない人から見れば同じようなもんじゃないみたいな。霊体のその中核となるその核のコアの部分が魂 で、魂はこの今の自分の今世とかそういうのとなんか全然関係ない前世とかいろんなもう情報が含まれてるんですけど、それを中核として霊体があって、でそれが肉体に宿って、まあ、生命活動ができるというか。なるほど、わかります。いや、すごくよくわかりました。すごい。というのが和島さんの、人間の見方ってことですよね。そうですね、うん、はい、まあ、そういう見方もあるよってことなんで、全員が全員そうだって信じなくていいからサンチャンネル。いつ見えるようになったんですか。31歳の時ですよ。そんなはっきりとした年齢の時、はい、僕もともとスタントマンだったんですよ、うん、で仮面ライダーの中とかに入ってまして、でそこから映画とかで芸能人さんの代わりに車にはねられたり、うん、代わりにバク転したりっていうスタントマンをしてて、うんうん、でそこから31歳で急に前世の記憶を思い出しまして、うん、でそれと同時にいわゆる霊感が発動みたいな形で、それは、はい、もしかしてそのスタントマンの仕事中に本気で事故になっちゃったみたいな、そっから実は実はなくて、なちそれはそういう話だろいや本当に仲間と旅行中に、うん、スタント仲間と旅行中に、うん、車の中で、うん、急にパンと思い出して、その今いるメンバーが前世の その家族だったなっていうのを、うんうんうん、シーンがもう思い出したの。
そっからもうなんか何でも劣感的に分かるようになっちゃった。そのあ俺たち家族だったじゃんって思った瞬間、はい、もう嬉しくなっちゃった。そうですね、じわーって。もうあのだそれぞれ思ってるけどあんま口にしないというか、あの全員同時に思い出したんです。同時に全員分かってたけど、なんか口にするのが怖くて、あともしかしたら自分がもしかしたら幻覚を見てるんじゃないかっていうのがあって怖くて言えなかった。でもその後確認していったらやっぱ同じものが見えてるっていうことで、僕もあじゃあこれ幻覚幻聴じゃなくておそらく霊感なのであろうっていう確認が取れる。その5人が車に乗ってて、はいはい、そのゾーンに入ったんですかね。入ったんですね、その瞬間。はい、異次元の入り口に入っちゃったんですか。そうです、まさにそうです。すごい、なんか、昔そういうなんかね、アメリカのドラマありましたよね。ドラマとか漫画とかの世界ですよ。うわ、すごいいい話、本当にあるんだね。でさ、あれでしょ、和島さんは、はい、もう現状すごい有名なんでしょ。あ、もう活躍されてますね。なんか7人のなんとかかんとか選ばれたありましたよね。なんかネットで、うん、東京都の霊能者7000っていうのに、うん、なんか気がついたらいつの間にか入ってて、うん、すげー、見た。なんかそのやつ見た。嘘でしょって。そうですね。あとまあ最近このご時世なんで、まあ、オンラインとか、うんうん、電話とか。あ、例えばオンラインで、はい、そのズームとかね、はい、画像を見ながら診断もできるんですか。できます。ほう、これは便利じゃないか。これは遠隔でいろいろと話が聞いてもいいわけですよね。うんうんうん、あ、面白いですね。3チャンネル。じゃあちょっとせっかくですので、はい、もうサンプラザ中野くんのオーラをね、見ていただきましょう。どういう風にすればいいんですか。ちょっと一瞬呼吸で外し、ちょっとずらしていいですか。ですね、まずオーラの色が現時点では透明の状態なんですよ。うん、透明。高速度。じゃあ違います。で次にオーラのその幅ですね。間合い、格闘技でいうと間合いっていうんですかね。これが一貫さんをちょうど半分ぐらい、ここまで、ここぐらいまで。だ結構オーラのその幅としては相当すごくで、ここまでぐらいまで今でって、でもそうにもなってるんで弱くですけど、こちらへまで来ててっていう風になってて、でこれ多分魂がコントロール調整してるんで、ぶっちゃけ無自覚、もちろん無自覚だと思うんですけど、魂が素性をバレないようにちょっと隠してる状態してる。それは和島さんに見抜かれないようにしてるってこと？で、まあ多分万人に向けてでしょうね。え？っていう状態ではあります。え、ちょっとすっごいなんか深くないですか今。俺の魂が今現在本来の姿を人々にわからないように隠している。そうですね。あのちょっと正直も俺ちょっと涙出てくるぐらい あの神様の波動を受けてるんで、なんかここなんか涙出てきそうになっちゃうんですけど、こう別の次元、別の地球でもいくつかこうその魂の化身がいて、それぞれ活躍してるんですね。おお、うん、でおそ松さんみたいな、あちこちにで、このこの地球のこの次元でのお姿がサンプラザ中野くんさんっていう形です。あのパラレルな地球が何個かある中で、全てにサンプラザ中野くんの化身がいて、パラレルワードみたいなところにそれぞれに活躍してる。4プラザの中サンプラザの数字じゃないんですよ。あ、そうそう。カラーがですね、金、やっぱ金なんですよね。以前あのお会いした時は、うんうん、そのまあ、いわゆる7色の中の色でいくつか見えた時はあったし、あ、赤ですね、赤は確実にあるんですけど、うん、今は結構金色がものすごく強いですね、ゴールド。ほー、還暦だからですよ。還暦は赤、赤と赤、ちょっとめでたく金色。そうか。なんかすごい今
いい言葉言われて、そうですね、なんか今ね俺あそうか生きててよかった透明赤金ですよ。赤は結構いるんですよ、赤とかも。そうです、7色は結構その感情とか体調とかによっては変わりますし、だから人間の味覚変わるっていうじゃないですか、うん、なんか子供と大人でとか、うん、あと物の趣味も変わる、それと一緒でやっぱオーラカラー変わるし、成長ですね。 その瞬間にオーラカラーも変わるし、守護霊が変わったりもするし、守護神も変わったりするんで、そういうのはよくあることなんで、だからオーラカラーは、まあ変わらない今普遍性のもので金っていうのは確実にあって、うん、で透明の理由っていうのはそういうなんていうかステルス状態にして、うん、まあ素性バレないっていう部分も含めての透明なんじゃないかなと思うんですね、うん、相当バレたくないんですね。何なんですかね、何かあるんじゃないかな。中野くんでも気づいていない何かが、うん、まあでもそれはそのなんていうのかな、まあ結局システム上透明の方が都合が良いからっていう意味であって、決して隠したいわけとか、こっちから暴いたらダメとかそういうわけではなさそうですね。そういうシステムになってるっていう形です、ね、それでこの先ね、なんていうか再びブレイクしたいを目指してずっとやってるわけですよ。そこですよ。だけどそんな闇雲にねやり続けるのもない、ちょっと何じゃないですか、うん、どうしたらいいんでやらしいやらしいんですよ言い方がおそらくその一つのきっかけというか知る方法として、河合さんとセットで見た時のこの表明がどうなのかっていうのはちょっと気になる。河合さん、ちょっと河合さん河合さん、いい話じゃないか。ちょっと河合さん、はいはい、こんにちは、よろしくお願いします。河合さん、ちょっと聞いてましたか今の話。聞いてましたよ。押して押して高評価、チャンネル登録もよろしく。押して押して高評価、チャンネル登録もよろしく。押して押して。